そろそろ梅雨明けで、昨日台風が通り過ぎました。早い時間なのでまあまあ涼しいのかと思ったら結構暑くなってます。よく頑張りました。頑張りました。あら、寝てんの？はっきりしないんですけど、この辺がジャン君を保護した場所じゃないかと思われます。ジャジャンバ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 ン。ジャン君、はい、ジャン君。はい。よいしょ。はい、落ち着いた。
まだ切ってない。どうやって切ればいいかな。こっち側じゃん。うん。どうしようかな。もうちょっとこくろくんがこっち向きだったら切ってたかな。よいしょ。ちょっと難しい。あんま嫌がっちゃう。Don't you worry, Palace. はい。ジャン君おはよう。ゆっくり寝ていましたが、ちょっと目が覚めたね。はい。パパとママは今日はお絵描きをしています。こんな感じ。2人で絵を描いている時間というのはなかなかなくてですね、絵を描くとなるとまあそうな半日ぐらい時間が開かないとさあ描こうかっていうことにはなりません。なので、ちょっと贅沢な時間っていうことになってしまいます。なんか猫をいっぱい描いてるうちにそれぞれなんか、一般の普通の人にも受け入れられやすい絵にちょっと変わってきたかな。まあどうでしょう。寒さと、まあ、仕事が忙しくなったっていうのが重なって、朝起きられず、見事に1ヶ月ぐらい、朝の歌いながら散歩はサボってしまいました。これから気候が暖かくなる、まあ今そこの底なんですけど、これから暖かくなるということなので、ちょっと頑張って歩き始めています。
仲いいじゃん、仲良し仲良し。よいしょ。仲良し。ポンちゃんは舐めないの？ポンちゃんあんまり舐めないね。そうだね。うん。まだお子さんだとそうなんですかね。うん。どうなんだろう。ジャックは自分のこともすごい毛づくろいするから、うん、変なかもね。ポンちゃん自分のことするけど、ジャックほどじゃない。もうちょっとレディーにならなきゃね。そうだね。二人で仲良くしてるから俺そっち行けないじゃん。じゃあこっちにじゃあこれどかせばいいや。邪魔しませんよ。はい、新しいやつ、うまい。なんだろう、この生き物は。ポンちゃん、蛇のような、ヒョウのような。ポンちゃん蛇だったらね、その戦い方危ないよ。押したり引いたりしないとね。楽しそう。じゃあ面白いの、そんなに。落ち着くか。疲れた。Yeah.
今日はパパのお誕生日をやります。おめでとう。ありがとう。ジャック、うん、ジャックおめでとうは、おめでとうなんだっていう顔にジャック君はなっています。こんな今日のパーティーはこれです。こんな時間にこれを食します。ポンちゃんは、ポンちゃんは棚の上です。よくわかっていません。ポンちゃん寝ています。ポンちゃん、じゃあジャンクね、ジャン君みたい。どうですか、ジャン君。マオイさんに歌って。何を？これ？悩んじゃった。
in school お誕生日のケーキが揃いました。二人で三つはちょっと多いです。一つは多分残るでしょう。はい、どれを取るかですね。コーヒー入れてきましたよ。ありがとう。そしてコーヒー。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 コーヒーね、このお皿に合わせてブルーの入れ物にしました。ね、来た。はい、じゃあ2回で。今散々撫でてたから行くんじゃないかな。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、ご飯行っといで。ご飯だよ。行かないのか。行かないの？うん、行かないの？なんかちょっとジャン君になってきた？ジャン君化してきた？いかだね。はい、トブ君。爪を切りましょうか。爪伸びてるかな？寝と慣れてね。
はい、シュンくんも行っといで。あずちゃんじゃなくてなんだっけ、ぽんちゃん、ぽんちゃんも遊ぶ、ぽんちゃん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 は興奮するとそこに入るんだね。シュンくん、行ってこい。あ、クラギいた。でももう汚れちゃったから指先。はい、シャッシャッ、ティッチも食べる。うまうま、ジャンコも欲しいかにゃん。下でなんかちょっと持ってるね。あ、出た、うん、かんちゃん面白い、はい、あんずちゃんの真似するのね。はい、はい、どうぞどうぞ。9月じゃないや、8月22日です。まだ、この部屋にエアコンが来ていません。ちゃんくんとポンちゃんは毛を湿らせることで涼をとっています。はい、ポンちゃん、はいはい。はい、ラブラブじゃんくん。せっかくポンちゃん来たんだから。おはよう、じゃんくん、ポンちゃん。いい朝だね。雲は少し多いけど青空も見えてます。そして花、造花だけど花ね、花とポンちゃん、美しい。そして本当はジャン君が先にここに座っていたのに、ポンちゃんに場所を譲ってしまったジャン君、美しい。はい、ジャン君。ジャン君、ポンちゃん、おはよう。はい、日に当たって気持ちいいですか？どこだよ、外は乱れが、空も空気だが、僕を見ながら、ポンちゃんが抱っこされてます。嫌がってないね。ポンちゃん、ポンちゃん、ふふふふふふ、ジャン君、面白い顔になっているよ。かわいいもんね。ピントが合わない。ちょっと変わっててほしいんだよね。で、E に。なかった。 A から A マイナーとか、素敵じゃんだと変わりすぎ。 There will be no sun, let it be。 あやん、日向ぼっこが好きなこの子たちにはもうちょっと待ってもらってですね、この光が描かれてますからね、この角度がもう少しなだらかにこっちに行ったら窓を開けますよ。
しょ、ワンちゃん。はい。ちょっと待ってね。マルチネスの型番は何というか、これですね。これ良さそうです、これをとうとう買ってしまいましたよ。マルチネス、大変なことが起きました。
いいことの方の大変なことです。実はですね、いろいろ相談に乗ってもらっている、ギタリストの先輩ですねが、クロケンがお誕生日だということを知っていて、なんとこれエレガットギターです。漏れ横たわる君を優しく、はい、出しました。はい、ジャン君、なんか言ってるよね。そしてそっちに導いてるよね。それはこれのことかな。これ。はい、じゃ。やぶたくるなね、お利口さんね、ポンちゃん舐めてくれるな、お利口さん、ポンちゃんおはよう。ジャン君綺麗な顔だね。ジャン君よしのポンちゃん、ポンちゃんももちろん美人ですよ。ポンちゃん、当たり前でしょ。ポンちゃん、はい、それではジャン君におしゃべりをお願いします。ジャン君、はい、わかりました。ジャン君、あなたは最近どうですか？どうですかって聞き方はないよね。はい、移動ですか？はい、ジャン君、何か言いたいことがありますか？
はい、はい、どうですか。はい、ジャン君からポンちゃん。はい、じゃれてたの。ポンちゃん、ポンちゃんジャンプしようか。はい、ポンちゃん、ほら、じゃあ帰り、はい、じゃあ帰り、もっと入れ、はい、入れ、入れ、うん、そろはい、ぽんちゃん、うん、はい、ジャン君もおいで、はい、もういいの。いいですか。